ちょっとちょっと、財布置いて消えな。やるしかないの。いらっしゃい。おお、あんたか、品田。牛島さん、牛島さんの人情に涙が出そうっすよ。俺、何言ってるんだ。本当は付け払うまで水一杯飲ませたねえわ。だで商品券でもええから回収しなかんわ。え、なんで。商店会長だで。あんたがホームラン打ったら俺んとこに連絡するように言ってあるんだわ。あのおばちゃん、ほら、これ一杯5,000円。それが、その、なに、商品券すらもうあれせんのか。頼む、牛島さん、今日だけは許して。ギロから何も食べてないんだよ。お出口はあちらです。足元の段差に気ぃつけや。します、牛島さん、何か一品でいいですから。よー、そんなこと言うがね、品田。前はよく食わしてくれたじゃないですか。そう言ってたまりにたまったつけがいくらになってると思っとるんだ。偉いのはみんな一緒だわ。俺でも何とか助け合って楽しく生きてこうとしとるんだわ。あんたはそんな人の優しさに甘えてばっかりだわ。おい、あんかけスパゲティ押せえぞ。まだか。はい、もうすぐだわ。珍しいね、あっち系の人がこの辺うろつくなんて。喪服着てるみたいだけど、何かあったのかな。見んといて。え、東上会と近江連合って知っとる？関東と関西のでかい屋さんの組でしょ。そうだ。そこの幹部の安住と高千って男が今日金営で死んどったとさ。え、
殺されたの？事故だと。いや、ついてねえ。その遺体の引き取りやら事故を起こした野郎をとっちめるとかで、両方の組織の人間がこの辺をうろついてるらしいわ。この辺ヤクザ見ないから好きだったのにな。無一文で来るあんたに比べたらやっぱだい、お客様だ。そうそう、極道に加え変な男も最近この辺うろついてるらしいわ。変な男？帽子を深くかぶってマスクした怪しい男が近衛で誰か探しとるらしいわ。やばいやつかもしれんから変に関わったらいかんわ。あれ、マスター今日混んどるね。今カウンター開くで座れるがね。よう、風俗レアターの兄さん。確か警備会社の大野さんでしたっけ。あんたが出しゃばってくれたおかげでわしの顔に穴が開いてまったかね。どうしてくれるの。そりゃ大変ですね。ジュースがほっぺから漏れるでしょ。たけ、この怒りどこにぶつけたらいいか教えてちょう。そうだな、バッティングセンターなんてどうでしょう。あれ結構いいストレス発散になりますよ。ふざけとんのか。ふざけてないよ。ふざけとるかや。だいたいさ、逆恨みにも程があるんじゃない。何？あんた最初っからあのバットが偽物だって知ってたんでしょ。何言っとるんだおめえ。分かりやすい動揺しちゃって。最初からヒビか何か入れといた偽物とすり替えて鳥山さんに運ばせたんですよね。わけわからんこと言っとると憂さ晴らしてなくマジでいかんぜ。図星か。俺が今まで何百本割れたバット見てきたと思ってんだよ。落としたくらいであんな割り方するはずないんだよ。鳥山さんにわざと破損させて弁償させた上に自分たちでお宝バットをせしめようって悪巧みでもしてたんじゃないの。そこまで見当ついとるんだったらまあいい、消してる。あれ、名古屋組に勝ち込みさせるんじゃないの。とれくせえわクソだけ。お宮の悲鳴でほっぺのうずき癒してもらおうか。後悔させたるわ。Come on!
この借りは早く返したるわ。覚悟しときゃよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃい。ありがとうな。
いらっしゃい。ありがとうな。いや、へえ、おいしそう。素晴らしい。待ってるよ。いや、へえ、いただきます。おいしい。待ってるよ。
です。すみませんでした。いらっしゃいませ。ありがとうございました。待てよ、すぐ。お、そこのおっさん、そこのお兄さん、ここを通りたかったら金出しな。出ました。本当にごめんなさい。おい、ちょ待てや。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
お兄さん待てや。ああつまらんわ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ちょっと待て。いや、このお店ですか。それじゃあ早速。おいしいね、これ。そこのあんた、とりあえず金をこせや。まったくさ。間違ってました。すみません。
消え。じゃないんだけど。もしもし、やべえよ、マジで腐って。おっさん相手苦戦ゲットです。おっさん相手苦戦する。もっと遊ぼうぜ。してください。
はい。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
ぜ。
ってきた。よし、このまま行くよ。
兄さん、おい、なんかしらけたわ。おい、あんた止まれよ。二度と来んなよ。誰だよ、あんた。金栄町で、ある男を探してる。牛島のマスターが言ってた人か、あんた。町の人たちも不気味がってるぜ。平和な金栄に揉め事持ってこないだよね。俺が探している男は、一見この町に溶け込んで暮らしているが、誰もその男の過去を知らない。元プロ野球選手である過去を。心当たりが。知るわけねえじゃん。知るわけねえじゃんか。気を抜くとまだ東京の言葉が出るんだな。元名古屋ワイバーンズ背番号47、品田達夫。お前に頼みたいことがある。お前が15年前に全てを失うことになった9回裏のサヨナラホームラン、その真相を調べてほしい。